皆さんおはようございます。ワードです。2018年、1月の28日朝の6時31分でございます。よろしくお願いします。いやー、結構面白かったな、後半。やっぱコメントあると面白いな、放送は。コメントないと辛いよ、私。やっぱいろんな意見があった方が面白いな、議論が活性化していって。語り合いましょう。よろしくお願いします。まあ、どんな議題でも振っていただけるとありがたいですよ。答えられることは答えますんで。でも現実主義者っていうコメントあったけど、どうなんだろうな。特に現実主義的なことは思わないけどな、自分で。もうすぐ朝明けるね。おはよう、みんな。おっぱよう。眠いね。よく寝たよ。まただんまりだな。リスナーさんいなくなっちゃったよ。170人もいたのにな、さっき。枠またぎでごそっと人が減るのは嫌だよな。なんでなんだろう。寝てたのか、みんな。寝ちゃったんだね、多分ね。せっかくね、ちょっと人集まってきて面白くなったなと思ったのに。のんちゃんグローブもらったよ、これ。超かっこいい。つけていいよ。めちゃめちゃいいやつだよ、これ。のんちゃんもボクシングやればいいのに。の
ちゃんできそうだよ、キックボクシング楽しいよ。フィットネスだから女の人もいるよ。でも運動しないと太っちゃうよ。もう太ってる。うん。食わせすぎたかな。失敗したん。増量に失敗したん。ガリガリよりいいじゃん。すげえな、この部分も皮でできてんな。ハンドメイドって書いてあるよ。ハンドメイドインタイランド。超いいグローブだよ。一生ものだよこれ。早く使いたいな。ね、ジム行こう。最高級のやつは作りが全然違う。全部革でできてるからね。でもなんか捨て頃終わっても、捨て頃自体は引退したいけど、ボクシング続けようかなと思ってんだよね。うん、やっぱ体も締まるしさ、かっこいいじゃん。うん、続けてほしい。うん、彼氏イケメンの方がいいもんね。うん、スポーツ全然やってこなかったから。ポヨンポヨンだったもんね。今ムッチムチだもんね。でもね、多分半年後ちょっと締まると思うよ。体、ええ体になると思う。黒いグローブかっこいいな。フックが強くなりたいな。インポインポイン。
でシャメトロ。水変える？今ご飯炊きやってる。じゃあ水変えるよ俺。
のまう。あ、レッドさんいらっしゃい。グノコッチョいらっしゃい。おはよう。ヒカル君でおすすめ規制外されたのかな。なんかヒカル君がおすすめ規制になってたらしいよ。怖い時代だよな。大人の事情で。大人の事情。おはよう、洋介さん。おはよう。なんか面白そうな動画発見した。動画見よう。水増し疑惑。ねえ、水増しめくられた気分ってどんな気分？お前みたいな土産流のつまんない配信者があんなに面あるわけないんだよ。これ昨日の放送かな。こいつの雑談に50人も500人も来るわけないだろ。誰だろう。嘘も休み休みよお前。土産流だよこんなやつ。お前面白くもなんともない。なんでこいつが閲覧閲覧っていうのか全然分からなかったんだよ。誰のことだろう。こいつ来るたびに閲覧っていうんだよ。だからてめえが不正やってるから、水増しなんかやってるから、俺はそのサソリンっていう人知らないけど、今話題になってるから話聞いたんだよ。心さん、あの配信見たんだよ。そしたらなんか俺のリスナーっていう人があの水増しを依頼したけど、俺が深夜帯だから水増しはできなかったって言ってんだよ。ただそういうツールとか、まあ、コードとかプロトコルがあるっていうことは、あいつ以外にもそれができる人間がいるわけだよ、うん、まあそれフワッチに限ったことじゃなくて、ツイキャスもね、まあフワッチやりづらいって言われてるけど、いいんだよ、あのネタなんだからそんなの。彼はあの機材は大手って言ってて、そういうことができる人なんでしょ。
だからそういうところで話題になってるならそれでいいんじゃないの。まあ水増ししたところでさ、どこぞの土産流ブサイク配信者はさ、金梅がカニ食べててユーロと配信してんのに600ぐらいの時間帯にさ、あそこのなんだっけ新世界って食ったらね、面白くもなんともない、飲み雑貨なんか飲みっていうかくだらねえ配信あって700と800と行くわけないんだよ。これ誰なんだ。もっと言ったら俺が400、500で朝終わってんのに、その後引き継いで午前中、平日の午前中だよ、600とか700と行くわけないんだよ、うん、だからもうただね、意味はあるんだよ、水増しすることに、うん、やっぱり見てる方のほとんどがご自身で価値が判断できないんだよね、配信の。もう一個くれ。なんかよくわかんないけど、なんかくれた人ありがとうございます。ちょそれよくわかんないんだよ、もらえないさん、ごめんね、せっかくいただいたけど、今日初めてもらったから、それにどういう意味があるのかちょっとわかんない。でもなんかくれたことありがとうございますね。意味はあるんだよ。もちさんありがとう、またね、おやすみなさい。なぜかっていうとね、やっぱり人はね、自分で価値判断できない人が多いから。うん、なんか面白いな、かな、おはよう、柿の種。おはよう、みゆさん。超うめえ。最近柿の種ハマってる、ずっと食べてんだよね。柿ピーめっちゃうまい。うん。なんか、こう、年寄りが好きなお菓子が好きになってきたね。ガキの頃は柿の種なんてクソだと思ってたけど。やっぱりね、ジジイとババアが愛用してるね、お菓子はね、外れがない。いや、マジでマジで。今柿の種なんかなくなっても何の影響もねえわと思ってたけど、今なくてはならない存在になってるね。大人になった、大人の味が分かるようになった。めちゃめちゃコスパいいよ、柿の種。うん、うまっ、止まらねえ。飽きが来ないんだよね。あと止まらない。やっぱりさ、せんべいのいいところは米でできてるってところがいいよね。ちゃんと栄養もある。恐ろしいね。ポテトチップも芋でできてるから栄養がある。うん。ね、のんちゃんちっておやつが出る家だった。出ないか。なんかさ、3時になると必ずおやつが出る家とかって育ちいいよね。すごいいい家だよね。
親とかってやっぱ子供が大学いいとこ出ると嬉しいのかな。やっぱ中卒の子供だと外れ感があるのかな。大外れだからね。俺中卒だよ。やっぱ大卒って就職いいの？だから就職っていう概念が分かんねえかんな俺。いや、小川さんにも言われたの。和道さん大学どこ卒業ですかって。いや、だから幕張免許センターですって答えたけど、中卒だっつって。おはよう。大学生じゃない？いや、俺6大学ぐらいしかわかんないよ。東京、慶応、早稲田。東京、慶応、早稲田。東京、慶応、早稲田。で、そうそう、今グローブがさ届いたから、ギフトでグローブつけてな、ギフトでグローブが届いた。そうそう、から和道って集が入ってるから、和道って挫折とかあんのかな。東大で、東大に行ってるのに挫折とかも意味がわからない。逆に挫折しかないでしょ。東大に行って挫折があるんだったら俺の人生全部挫折だわ。そう思わない？でも大変じゃん。自分より頭のいい人がいっぱいいるんだから。ああ、いや別に比べなきゃいいじゃん。東大入ったらもう勝ちでしょ、だって社会的には。だって東京大学卒業ですって言って会社の社長採用しないとか頭おかしいでしょ。日本一頭のいい学校出てんだから頭いいだろ。なんかそういう世界にマウンティングがあんのかな。東大でどこどこ行けてないやつはカスみたいなのあんの？東大のなんとか学部みたいな。あ、まあ学歴なくて社長になる人はいるだろうな。っていうか、まあ、まあ社長業やるんだったら学歴あんま関係ないかもしんないよね。うん、全然いるもんね。NHK とかもあんの？うん。え？食べていいよ、のんちゃん作ったんだから。え？六大学ってなんだっけ？法政、早稲田、慶応、東京、あとなんだっけ？なんだっけ？え？明治か。あと一個なんだ。ダメだ、六大学もわかんないぐらいのバカだわ。やっぱり東大に行ったら官僚になるのかな。官僚になるのかな、どうなんだろう。今日も元気だよ。東大って頭良すぎて使いづらいって人も、あ、そっか、野党側が東大じゃないとあれか。六大学ってなんだっけ、 PB さん。東京、早稲田、慶応、明治、法政、あとなんだ、あとなんだ、
おはよう。声好きです、ありがとうございます。元気だよ。東京、早稲田、慶応、明治、立教だ、立教だ、うん、あとはまあ国立がすごいんでしょ、千葉大とか横浜大とか国立大学がいいっていうのはわかるよ。六大学もわかんねえのか、バカだな。タスさんおはよう。ツイッターフォロー、あ、ありがとうございます。ぜひぜひ確認しますね。ありがとう、ツイッターフォロー。もしよかったら YouTube のチャンネルも登録してくれるとありがてぇす。わかんないよね。社長さんからフォローされた。すごいな、うん、青山学院大学か。そっかそっか。千葉大うさんくさいの。まず大学に行けてないからね俺ね。だからね、よくエフランエフランって2チャンネルに書いてあるんだけど、正直エフランの意味分かってないの。エフランだろわらの笑い、なんか何で笑ってんだろうこの人たち。エフランってなんだろうってずっと思ってんだよ。エフランって何。エフラン、あ、ありがとうございます。ぜひぜひタスさん今後ともよろしくお願いします。体怪我してない、無理なくね。あれからって、あれからっていつ。怪我はしてないよ。早稲田ですが、どうしようもない仕事してる。何、どうしようもない仕事なんか世の中にないよ。そんなこと言ったらダメだよ。ダメダメダメ、それは愛知にね、愛知にダメだよ。お父さんのお金でご飯食べさせてもらってんだから、お父さんにありがとうって言わないと。どうしようもない仕事なんかやめよ。そうだね、すっぽんってドレさんのことでしょ。ドレさんは噂では青学だね。エフランっていうのは金さえあれば入れる大学のことをエフランって言うんだ、うん、配信者協会ちょっと作りたいかもな。まあでももう必要ないと思ってる、もう必要ないと思ってる、うん、エフランは土底辺大学のことを言うんだ。え、例えば何大学がエフランなの。トレーニングを気をつけないとね、うん、噂レベルっつうか俺も聞いたの、ドルさん青学なんでしょうみたいな。ただ青学だよとは言わないけど、学歴なんかいいんだよとか。でも個人情報、あの結構ね、あの個人的な話とか過去の話しない人なんだよドルさん、うん、仲はいいけど実は家に上がったことも一回もないし。そう、 F ランクの大学の F、 どっから F が来てんだろうみたいな。聞いたことないような大学のことは F ランク。ていうかそんな大学って作る意味あんの、うん、金儲けか。仲いいのそれ。仲良くないのかな。いや俺結構ドレさんとプライ、あの人ね、でもね結構ね疑り深いところあるっつうか、俺飯食ったりとかプライベートで遊んだりとかしたいけど、まあドレさんからしたら俺子供でもおかしくない年齢だからさ。え、 A B C D E F だから6番目、それはダメな大学だね。私は親父が学歴で困ったことあるみたいで、私は大学まで行かされました。でも父親は経営者。はいはいはい、俺も中卒だからね、やっぱ学歴コンプはあるよね、学歴コンプレックス。いやそうよ、配信者も戦国時代で、今ね関ヶ原ですよ。関ヶ原の武将で言ったら俺誰かな、ちょっとローカルな武将だろうな、うん、ローカルの武将。ちょっとね、明智って関ヶ原出てなくない、出てる、うん、明智って関ヶ原出てる。いやいや、秀吉に撃たれてるから出てないでしょ。出てないでしょ。西郷隆盛は明治の人だから。なんでさ、俺中卒でバカだっていう話なのにさ、俺よりもバカなの。君たち大学出てるんでしょ。
なんで明智光秀とか西郷隆盛とか俺のことバカにしてるんだろう。なんで俺より教養ねえんだよ。うん、前和戸さんが5周年だっけか、あの時サイゼでショックだったわとか言って5周年配信始めて、そうだね、5年目かな、4周年だね。俺足軽なの、明智はハゲてんの、歴史わかんない、すまんすまん。今から大学、大学はね、ちょっと金と生活に余裕できたら実は行ってみたいんだよね。あ、ポリさんお帰り。実は行きたいんだよね。何専攻したいかな。経済学か宗教か社会学。うん。うん、そういう系行ってみたいな。なんか機会があれば。まあだけど俺、多分、行くことないだろうな。今5年目だね。今5年目。東大入れるかな、どうだろう。3年ぐらいガリ勉したらいけんのかな。そうだね、3年みっちり配信つけて勉強すればいけんのかな。俺32。全国模試受けると志望校に対して A から F 判定が出る。なるほど、ありがとう。一般的な大学志望して F 判定出ても受かるような、なるほどなるほど。要は最底辺ランクのことを F ランクって言うんだ。全国模試のランクが F って出るんだね。なるほど、ありがとうタカさん。戦国時代を制するのは実は配信者じゃないだろうな。ああ、いい読みだね。ああ、俺芸能界の端っこのやつらだと思ってる。芸能界から落ちたやつが来ると思ってるね、うん、俺もそう思う。いやでもね、東大ってすごいよね。でもね、ちょっとね、日本の大学じゃなくてアメリカの大学は結構入れるらしいから、アメリカの大学とか行くのありかなとか思ってんだよね。卒業するのがくっそ難しいので、入れるのは入れるっていう。へー、すごいね。いや、なんかそういうのは好きだな。なんかそのいくつになっても諦めない人っていうか、すごいね。35で偉大か。そうそう、人生なんか暇つぶしなんだから、やりたいことやった方がいいんだよ、お金があるんだったら。金がないのにやるのはダメね。金能力、金を作る能力もないのにそれはダメだと思うけど、ちょっとなんか いろんなことにトライしていきたいなとは思うよ本当に。あ、40で偉大に行ったんだ、すごいね。偉大ってだってトップクラスに難しいんでしょ。 A ランクでしょ、わかんないけど。だってお医者様って、様ってつくのはすごいすごいんですよ俺の中で。 A とか S とか、先生ってつく職業はすごいっていう。 S なんだ偉大は。 A とか S とか、もう最低 A じゃないと入らないんだ。俺はね、なんかね、芸能界で落ちたネームバリューのある有名人とトップにいるのが融合して入れ替わると思ってるね。石川紀之さんとか、これこれとか、そう、テレビっぽいとこ、YouTuber のトップ YouTuber とかが、テレビの方とか融合して、最底辺の方が、こう、配信を席巻するみたいな。なんか、戦国時代、新たな戦国時代が始まると思ってる。まあでも、まあ、頭悪いかな、俺。何、夢語ったらダメなの、ポリンキー。うん、夢ぐらい見させてくれよ。うん、俺には夢見る権利ぐらいあるだろ、人間なんだから。人から夢を奪うなよ、つまんねえ大人だろそれ。俺にだって夢を見る資格はあるぜ。マッハ道場見たけど、ああ、ありがとう、すげえ嬉しい、ポギーさん。頑張って練習して、しかもさ、グローブ買ってもらった、リスナーさんから。ソソっていうさ、リスナーさんなんだけど、もうソソにすげえお世話になってて、なんかメール来てさ、どうだ、グローブ買えそうっつって、買えねえわ、っつって、生活でいっぱいいっぱいだわ、っつったら、仕方ねえな、っつって買ってやるよ、って。
どれ欲しいのっつったら、一番いいやつ買ってくれたよ。イエーイ。おっぱ部長いらっしゃい。久しぶりだね。奨学金とかもらって学校。いやいやいや、奨学、女性、税金ではやんないよ。うん。よいしょ。もう生活保護で散々税金食い潰したんだから。うん。本革のやつ、すげえ作りいい。うん、ドレさんよりいいやつだよこれ。ドレさんと同じメーカーだけど、ドレさんと同じメーカーだけど俺の方がいいグローブだからよ。ドレさんグヌヌってなるよこれ。めっちゃ羨ましいわってなるよ。格闘バカだから。しかも和道って入ってんの分かる？ここに和道って行きでしょ。ここにも和道って入ってんの漢字で、刺繍入りだから。うん、ドレさん強いんだよね。でもね、ドレさんとスパーやりたかったの実は。あの身長がね、あの多分対戦相手と同じぐらいだから、多分ね、ドレさんの、ドレさんに何回もお願いしてるよ。あのチームドレの配信復活してくれって、うん、チームドレでやろうぜって。でドレさん多分スパーリングやると思う。ああ、クラウドファンディングで入学金はありかもしんないね。いいね。俺結構さん付けする方だよ。年下でも、俺トム・ソーヤ池上さんとか池上さんとか言ったり。俺結構さん付けする方だと思うけど。どれとか言ったことないよ、一回も。年齢上だしな。なんか過疎とかそういうの関係なく、なんだろう、そういうのは大事だと思うんだけどな。便所さんとか、ヒカルくんとか。まあ、呼び捨ての人もいるけど、テルとか。なんか、年、20個も年下の人間にさ、なんか、しかも、ねえ、なんだかわかんないのに、どれとか言われたら気分悪いっしょ。いや、俺は別に和道和道って言われていいんだけど、年下で和道って言ってくれるやつとかいるけど、でも俺は構わないの別に、和道でいいよって。でも、なんかそこで、その和道さんってあえて言う人とか、石野とか、荒野とかも和道さんって言うから、そこでやっぱり評価って変わると思うんだよ。あ、ちゃんとその、むちゃくちゃに見えても、その、敬うことってできるんだなって。ゴミクズって言われてたん俺。嘘でしょ。俺はさんって言ってんのよ。俺ゴミクズって言われてんの。俺ゴミクズって言われてんの。どれさんにゴミクズ、ゴミクズ、そんなこと言われてんの俺。ひど。まあまあまあいいんだけど、ドレさんを倒すとかじゃなくて、今強くなりたいかな。単純に。強くなりて、なんかまだいけそうな気がすんの。なんかすげえ、その、こう楽しいのね、やってて。新しい技とか教えてもらったりとか、まだ体得してない技がいくつもあって、実は前回のスパーリングって攻撃がメインじゃなくて防御がメインだったの、俺のテーマは。で、結構、あ、使えると思って。で、攻撃が全然まだ覚えてないから、まだね、2、3ヶ月防御、ウィービングとダッキングと、ヘッドスリップとって、あと、ブロッキングができてなかったね。パリーはうまい。パリングとウィービングはまあまあ良かったんだけど、ダッキング、まあ、スウェーバックももともと潜在的に得意だからな。だからね、ガードが下手なんだよね、俺。その辺を意識して防御もっと、ウィービングしながらこう、こう入っていって、こうガッとね、いけるように。プロ目指せば、ボクサーのライセンスってもう30歳超えてたら取れないはずだけど、ライセンスっていくつまで？ボクシング。もう取れないでしょ。年齢がオーバーしてるでしょ。ちょっと調べてみようか。ボクシング。ライセンス、年齢、
32、え、今年ギリギリじゃん。え、なんか目指したくなるな。え、ボクサーランキング、あ、36だって。プロテスト申し込み時に34だって。プロテスト申し込み時に34、2年か。え、ちょっとど、無理だろう。無理だろう。プロボクサー？あと2年でプロボクサー？1日10キロ走らない。いや、本当にその域でしょう。え、取れるかな？え、取れるかな？取れるかな？どう思う？え、みんなどう思う？え、どう思う？みんな。ちょっとね。ちょっとねえだよね。そうだよな。ちょっとねえだよな。あと2年でプロになれるかっつって、そんな甘い世界じゃないよな。10代とかからやってる。そうだよね。あ、でもまだ年齢的に間に合うのか。取らんでいいよって。いや、でもさ、やっぱ厳しいよな。いや、金になるかならないかじゃなくて、ほら、やっぱりさ、ライセンス持ってるかどうかっていうのはさ、素人と全然違うっていう証明になるわけだから、そう、試合に出る出ないとかじゃなくて、ねえ、まあそんな際プロか。いや、でもプロボクサーってなんか、ほら、もう男の子の憧れの職業だから、男の子に生まれたら気持ちはわかるでしょ、プロボクサーっていう響き。ちょっと俺はもう全然年齢的にダメだと思ってたからな。プロボクサーか。友達チャンピオンになったの、マジで。すげえな。国内チャンピオン？挑戦するだけでもやってみればと思うけど、自分の財産にはなるかと。いや、まあまあまあ、またね、ほら、俺は捨て頃だから。すごいね。日本一か。いや、まあね、別にリスナーさん求めてないもんね、プロボクサー。だから何なんだって話だもんね。いや、でもなんかちょっと夢あるな。ボクシングか。後楽園とかね、出てみたいもんね。一回でもいいから。いや、まあ、そんなこと言ったら笑われちゃうよ、またドレさんに。俺でもプロになれてないのに、なんでお前がプロになれるんだって。そういうことでしょ。バカにすんなって話でしょ。ドルさんですらプロになれてないんだから。あれ、プロの戦績あるんだっけ、ドルさんって。ないのかな。一応プロになれてないって言ってたからね。あんだけ体作り込んでてプロになれない世界だもんな。恐ろしいよな。ジョーブログって意外と若いんじゃなかったっけ。あの子20代でしょ、多分。だし、なんかボクシングのキャリア4年ぐらいあるでしょ。だから、もともと、素人じゃなかったらしいよ、ジョーブログは。過去に4年間ボクシングやってて、で、2年ぐらい辞めて YouTuber になっててっていうのがあったから、そりゃ世界チャンピオンとかから教わったらライセンス取れるでしょ、本気でやれば。もともと運動神経めちゃめちゃいいわけだから。まあ、でもプロはすごいよ、うん。だからやっぱプロの人言うもんね、喧嘩じゃ負けないよって。その道具使ったりとかだったら負けるけど、その
やっぱりプロになるっていう人は負けないって言ってた。うん。アマチュアとプロの差ってやっぱ違うんだって。で、パンチとか見てるとわかる。もうね、要は俺さ、今まで捨て頃ファイターしかからしか教わってなかったじゃん。で、今そのジムに通ったりとか原田さんの動きとか見てるから、プロの動きを見てるわけよ。だからさ、強いって言ってもヒカルくんとかドレさんとかベンジョさんとかの動きしか知らなかったわけよ、今まで。で、リスナーさんとかさ、格闘技やってますよって。で、強いのは強いんだよ、俺よりはるかに。でだよ、プロボクサーとかの動き見るじゃん。音が違うの。もう、なんていうの、スピードと音とキレとか全部違うの。ステップとかフォームとか。いや、こんなの勝てねえよっていう。反射神経とかさ、なんだろう、やっぱプロになる人って別格だよ、別格で。そのプロと素人の差がわからない人が俺はアマチュアだと思ってんの。配信でもさ、そのやっぱアマチュアの人とプロがいて、やっぱレベルが違うのよ。で、プロはこの人プロだな、この人素人だな、素人の中でもこの人プロになるだろうなってわかるじゃん、自分がプロになってたら。だからそういうもんだと思うよ、アマチュアだけだよ、わかんないのは。確かにあの動きできるかっつったら、ちょっと厳しいもんあるよな。うん。すごいもんな。もうなんか、その駆け引きとかさ、攻防というか、細かいところが全然違うのよ。その、ミリ単位の世界というのかな。すごいよ。原田さん綺麗だしね、マイアンさんと原田さんのスパーリングは、あ、スパーってこうやってやるんだって思ったね。すごい芸術的だよ。うん、勉強になった。本当に遊ばれたっていうのが分かったもん。その結構その行っていいって言われたし、原田さんに限って言ったらみんなそのやっていいよって本気でその行っていいよって言われたから、結構な本気め、8割ぐらいで行ったのだけど当たらないのまずそもそも勝てるか勝てないかじゃなくて、パンチが当たらないんだよ。うん、結構ピッチ上げていったよ。うん、その振り抜いてはいないけど、触ろうというぐらいでもう結構伸びていったんだけど、無理だったね。フェイントも全然そのかからないし、やっぱ素人のフェイントなんかフェイントじゃないんだよ。うん、友達めっちゃ顔腫らして負けたいやなと思ってたら勝ってた。ああ、それかっこいいね。やっぱ全然すごい、やっぱプロってちげえんだなっていう。で、カウンターが一番びっくりした。要はこう原田さん的にはダメージやんないようにポンって感じなのよ。こうポンってこう振り抜くっていうか、殺すパンじゃなくて、はい、空いてるよみたいな。だけど俺が左にだこうウィービー、こうなんつうの、こういうそのもうフルスイングなのよ、あれに関しては。本域の決めに行くパンチをこうジャンピング気味にこうさ下から行くんだけど、ポンって合わされたら何が起こるかっていうと、初めてカウンターをきれいにもらったからドーンっていう感じで意識飛ぶの。本当にフルスイングに対してドーンって飛んで、気づいたら地面なので、効いてはなかったから立てたんだけど、振り抜かれてたら死んでた。多分泡吹いてたと思う、あれ。スタミナも、まあまあスタミナもすごいけどねスタミナすごいとか、でも原田さんメインで練習してなかったな。でもミット持ってたか。意外とね、ミット持つの大変なんだよ。おはようみーすけ、おはよう。うん、いや、あれは超勉強になるし、あれはいい動画だよね、本当に。俺も別角度で録画してるから、ポギーさんもしよかったら俺の別角度の YouTube 見てみてよ。定点カメラだけど、引きで撮ってるから結構綺麗に映ってるよ。引きのバージョン見た？ポギーさん、引きのバージョン、定点カメラバージョン、俺が撮影したバージョン良かったよ。今ちょっとキャプるよ、じゃあ。どんな視点か。
寄ったり引いたりとかないから、見やすいと思うよ。見やすいと思う。ちょっと待って、今、キャプるから。ちょっと見てみようぜ。ちょっと待ってね。これかな？これこれ。ちょっと待ちよ。ほいっと。はい、見よう。びっくりしたっつうか、俺は引いた。うん、動画見てくれ、あ、PB さん何回も見てくれたの。ありがとう。こっちの方が見やすいよね、格闘技枠は。スパーに関しては。こっちの方が動き全体が見えるからね、足の運びとか。こっちの方が見やすいでしょ。いいよ、いいよ。集中して、結構褒められた。ただこの後ダウン一発思いっきりもらっちゃうんだけど、でもね、まだダメだよ、全然。前より良くなったぐらいで、まだね、その理想系はまだ全然手に入れてない。前よりは上手くなったけどね。これもかわせたもんね、ワンツーね。なんかね、ドルさんに褒められるの、お前避けんの上手いよなって。避けたり防御すんの、逃げるのは上手いなってよく褒められるんだよね。これ良かったね。この後、この後ダウンもらう。左ね、これ。これ危ない。3秒打て、飛んでったらダウン。まあこんな感じだったね。2分2ラウンドはこんな感じだった。これ YouTube に動画上げてるから、他の人の試合も全部あるから、もしよかったら見てみて、チャンネル登録も。綺麗なカウンターだったね、綺麗なカウンターだった。まあ遊ばれるレベルだよな、プロに。そりゃそうだけど、何年もね、何十年も本気で磨いてる人だから。もしよかったらぜひぜひよろしくお願いします。多分トップページにあると思うんだよね、この動画。マッハ道場ってタイトルであるから。まあだけどなんか、ドレさんのなんかアンチは、ドレさんの格闘技をなんであんなに叩くんだろうっていうのはよくわかんないんだよな。結構ドレさん叩かれやすいよね。なんか下手くそとかなんだとか。まあ俺が格闘技の世界のこと分かってねえかんな。ドレさんがそのどのレベルなのか、俺にとってはさ強い人って感じだけど、やってる人からしたら大したことないのかな。どうなんだろう。ドレさんより強くなんないとそれは分かんないんだろうな、俺が。素人なの。まあでも自分より強い人が素人だとは思えないんだよね。いや、すごいよね、素人なの。それはどこをどう見ると素人ってわかるの？俺はわかんないんだよね。どこをどう見ると素人ってわかんの？普通に54歳の動きじゃないと思うんだけどな。わかるの？でも俺より強いのはわかるでしょ。
俺より強いじゃん実際。おい、おかえり、みのむしさん。お疲れ様。寒かったでしょ。あったまってね。和道よりは強いけど、本格的に格闘技習ってないやん。俺でも、ジムに通い始めてまだ1ヶ月しか経ってないね。でも、どうなんだろうね。半年やってドレさんに勝てんのかな。まず体重、階級差があるからあれだけど。普通に強いと思うんだけどな。ジムが遊びのジム。あ、そういうのがあるんだ。俺、ドルさんがどこのジム通ってるかわかんない。なんか、その、ムエタイの世界チャンピオンが、人がやってるジムだっていうのは知ってるけど、あと動画で見たことあるけど、そう、遊びのジムか本気のジムかわかんないかな。これはフィットネスのジムだから、スパーリングが禁止なのね。なんか基礎練しかできないんだよ。でもスパーの回数増やさないと、ちょっと試合本番まで不安材料残るから、どれもジム行ってるけど遊びで行ってる感じでしょ。あー、どうなんだろう、わかんない。いや、どれさんプロ目指してるって言ったよ。あー、マッハさんツイッターでその日に怒ってたね。マッハさんツイッターでちょっと怒ってたね。まあでも、怒ってたわけじゃなくて、なんかその、ドレさんのジムでやれ、なんかその、ドレさんが通ってるジムがマッハさんの知り合いらしくて、なんかうちで別に撮影しないで、向こうのジムで撮影しろよみたいな感じだったんでしょ確か。なんかそんな感じだったよね。確かそんな内容だったと思ったけど。いやいや、ボクシング上手くないっすよ、全然。ど素人っす。今回、緑丸さん、あれなんですよ。なんだっけ。ボクシングルールなんですよ、捨て頃が。僕、第2回戦出るんですけど。相手？あー、まあリスペクトは大事だよね。確かに。なんかその俺はね、ボクシングやっててすげえそのジム通ってよかったな、捨て頃。なんで2回目さ、こう便所さんにお願い出させてくださいって言ったかっていうとね、やっぱりね、ちょっとね、格闘技とかやったことなかったし、スポーツ自体をやったことないっていうか、逃げてた部分があったから、運動神経ないとか運動嫌いとかだからね、やってみてね、こうすごいんだよね。その体も変わっていくし、試合は負けちゃったんだけど、こう体を鍛えるっていうか、その運動をする充実感みたいなものが初めてあったからさ、だからなんか勝ってみたいんだよね。本気でやるなら捨て頃出場決まる前から練習したり、1年中練習しなきゃ技術上がらないだでしょうね。本当に思いました。なんか1個のパンチを覚えるのにも、それこそジャブに3ヶ月とかかけないとダメだろうなみたいな。まあでも、まあね、まだ半年残ってるからやれることを頑張ります。本当にもうずっとやんないとなっていう。まあでもそしたら飯食えないからさ、一応プロ格闘家ではないから、できる限りの時間でこうリスナーさんが頑張ったなって納得って言ってもらえるように頑張る。なかなかやるじゃんって。
あ、怪我は怖いよな、やっぱ。前回のスパーリングでも久々にやったけどさ、頭が痛かったもん、3日間ぐらい。ズキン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 すんの。寝れないんだよね。プロ格闘家もトップの一つが格闘技で、そうだね、格闘技で飯が食えるほど甘くないっていうか、プロになれるほど甘くないっていうのを分かってるし、慣れたとしても厳しい世界だと思ってるから、やっぱり本当に好きじゃないとできないと思うの、プロって。だって配信だって今フワッチができたからさ、こうやってやっと活動できる人が増えたけど、1年前なんか誰も食えなかったからね。本当にトップの一部の人がスポンサーつけてさ、個人的な振り込みいただいてるだけだったんだぜ。だから今なんだか分かんない人もバンバン金もらえるからいい世界だよね。ほんと羨ましいよ。誰でも金入っちゃうの、素人だろうがなんだろうが。だから素人のお小遣い稼ぎ、アルバイトやるよりいいやみたいな感覚でやってる人多いでしょ。プロ意識持って喋ってる人なんか少ないと思うよ。あ、まあ、でもそういう世界じゃないの。配信者もやっぱり配信やりながらバイトしてたりとか、芸人さんとかもそうじゃないですか。バイトやりながら、漫画家だってバイトやりながらアシスタントやったりとか、そっから入るから、なんか俺はフワッチのさ、ちょっと可愛いとかちょっと人気者になってすぐ100万稼げるみたいなのはちょっと嫌なんだよね。なんか苦労してないで粋がってる人が増えちゃうような気がして。なんか苦労中ではないんだけど、苦労中なのかな。なんか3年間食えなくて必死にやってきたのがさ、なんか今お手頃に可愛かったら慣れちゃうとか、ちょっとやだね。うん。おい、いやよ、いらっしゃい。うん。違う違う違う、そんなことよりもさ、最近遊びに来なかったから心配してたんだよ。普通に遊びに来てね。うん。遊びに来て、普通に。うん。普通に楽しんでって。うん。来ないと寂しいよ。だから、バイトしながらとかさ、一生懸命やることってすげえ大事だと思うんだけどな。これ頑張ってる人が好きだし、やっぱり苦労があればあるほど、それで飯食えた時の価値観とかが、おはよう、おはようの、その方が、なんかこう、手に入れた感があると思うんだよ。うん。あ、バガーありがとう。神さん、アイテムありがとう。うん。だから俺も今現在苦しいけどさ、ほんと食えるか食えないかの瀬戸際だけど、ねえ、その中でこうやって応援してくれる人たちがいっぱいいるからさ、チャンスはもらってるから、チャンスは勝ち取りてえよな、ほんと。だからどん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 負けらんなくなってくるからね。まあ、直樹兄さんには悪いけど、勝たせてもらいますよ。直樹兄さんには悪いけどね。俺は直樹兄さんを何の恨みもないかもしんないけど、どっちが本気かっていうのを見せてやるよ。だからそういうことでしょ？試合って。どっちの方が本気でしたって勝負じゃん。うん。そうそうそう。その方が達成感あるじゃないですか。だし、なんかみんなが認めると思うんだよね。あいつバイト頑張りながらも夢諦めなかったよっていう。うん。そっちの方がなんか正しいような気がするんだよ。3年間ぐらい飯が食えねえの、なんか、屁でもねえわっていうやつに、なんかこう、上り詰めてほしい。うん。これ格闘技の話じゃなくて、こう、夢を叶える人の話ね。配信論でも格闘技の話でもないよ。そう。それぞれがそれぞれ、みんな頑張ってるんだから。
今日何曜日だ、日曜日か、なるへそ。みんなもあるでしょ、なんか別に夢にでっかいも小さいもないと思ってて、なんかあるでしょ、なんか細かい達成したいものとかさ、まあ営業マンやってたらノルマ達成しようとかさ、細かい目標ってみんなあると思うんだよな。学生さんだったら自分のやりたい夢叶えようとか。夢ないの？あるでしょ？の音ないの？ないの？なんかでも長く続かない？何が？店はね、今ね、B 型作業所とかやりたい、あ、夢は長く続かないってこと？どうなんだろう。まあ格闘技とかも限られてるしな、まあこう小さい夢が細かく見つかってけばいいんじゃん。店はね、あのシルバーのショップはやりたいなと思ってる。ショップ、まあ、確かに格闘技とかもね、選手生命があるもんだからな。スポーツ系はそうだよね。あー、簡単にお金入ったらすぐね、長く続かないかもしんない。ていうか本人が勘違いしちゃうような気がするよね。なんか俺だから、その今踏ん張れてるのは食えてない時のことを思い出すもん。3年間その無収入でも頑張れてきたじゃんっていうのがどっかにあるね。だからふわっちから始めてて、もし急に食えなくなったらやめてたと思う。夢は自分の意思で叶う努力だよね。夢は意思と努力だと思う。行動と意思っていうのかな。諦めないことが最低条件で、あとはもうがむしゃらにやるかどうか。だからそのなんか才能とかよりもそっちの方がなんかこう努力を努力だと思わない、楽しめる人の方が本当の才能だと思うね。で、意志は大事だよね。絶対諦めないっていう、かつ行動をする。ただ諦めないだけじゃ意味ないから、諦めないでこう何かをやり続けることは大事だと思う。店とかはやりたいけどね、まだゆっくりゆっくりね。で、それこそ苦労しながらやってこうとは思ってる。ね、行動大事だよね。そりゃそうだよ。行動しなかったら何でもないよ。行動しなかったらさ、結果は出ないんだよ。失敗もないから痛くはないんだけど、失敗を積み重ねて、失敗して悔しくて、こう、叩かれて強くなって、で成功があるんだと思ってるね。成功とか勝利とか、なんか昭和天皇の名言集っていうのをさ、この前調べてたらさ、昭和天皇の言葉でいい言葉があってさ、あの雑草なんていう植物は世の中に存在しないっていう言葉がなんかすげえなと思って。なんか植物学者なんだっけ昭和天皇って。なんかすげえかっこよかった。絵に描いた文字じゃ意味ないよねやっぱね。そうやっぱりそのなんだろう、本気でやることも大事だしさ、あとね別にね、その失敗で途中でダメだったっていうのでも後悔がないと思うので、後悔する時って、俺人生振り返った時に後悔したこと何回かあるんだけど、後悔する時って大体やらなかった時なんだよ。例えば好きな人がいて告白して振られるとすっきりするから意外とトラウマにならない。ただ好きな人がいて告白をしないとか、やりたいことがあるのにやらなかったとかっていうのは一生残るんだよ、後悔が。で、それはダメだなって思った。おー、風船100個ありがとうの、ありがとうね、いつも。だから俺はその失敗はいいことではないんだけど、失敗を笑うような人間になろうとは思ってなくて、失敗を続ける人間、そう、失敗を続けても這い上がる人間が好きかな。そうありたいっていうか、失敗本当は褒められることではないけれども、失敗してもトライして、その成功
に向かって頑張る人が大好き。なるべくそうでありたいと思う、自分自身も、うん、理想かもしんないけど。だからそのラッキーでいきなり成功する人もいるかもしんないけど、超人的な、なんかそこにあんまりなんか運が良かっただけじゃねえとか思っちゃうか、あんまりそこになんかこう美学を感じない。トレーニングは順調。今ねちょっと体休めてるかな、うん、月曜日からまた行く。おはよう、バーガーありがとう。ちょっとね、体のこともメンタルのこともそうなんだけど、ちょっと最近忙しかったの。そのトレーニング企画と生活保護安全マニュアル、あとシルバーの問い合わせがね、皆さんありがとう。シルバーの問い合わせが実は配信外でいっぱい来てまして、あの実はあの金梅さんのリングだけじゃなくていろんなリングを作らないといけないっていうことで、嬉しいよね、うん、ちょっとそのリングのこともあったりとかしてるから、ちょっと一回ね頭パンクしそうだから2日間ぐらいねもう寝込んでたの俺。そう、プリンおはようね、バーガーありがとう。うん、そうそうそう、努力よりもやっぱ楽しむこととか遊ぶこと、もうやっぱり辛いんだよねトレーニングとかって、いやいややったら、だから楽しむ遊ぶっていう人間の本能を正しく使えると俺はいいんじゃないかと思ってる。金梅効果だろうね絶対。うん、いやあのね金梅さんの優しさなんだよね。和道がシルバー作ってたら閲覧下がっちゃうからっていう、ちょっとネタにしてあげたら協力できるかなって言わないけど、そういうこと金梅さんね昔から、あ金梅モデルね実は作ってます今で、金梅モデルあったら欲しい。もちろんあの金梅さんがねもしリスナーさんも買っていいっていう、同じデザイン買っていいよって言うんだったら、あのやろうと思ってるんで楽しみにしててください。うちのラインナップで作るんで。窓はツイキャスから見てるけど諦めない配信は すごいです。あーそんなに古いんだ、さとしさんありがとう。諦めない、まあでも企画で頓挫しちゃったこともいっぱいあるからな。それこそ大失敗したのなんかさ、旅配信なんかもう未だに叩かれるからね。うん、まあでもあれはもうスパッともうやめようと、今タイミング間違えたなと思ったから撤退で正しかったと思ってんだけど、うん、制作で忙しいの。そうだね、やっぱそのいや和道くん俺も作れるみたいな問い合わせがいっぱい来てて、で意外とやっぱ俺と同じ気持ちですよねっていうのが、なんかオリジナルシルバーこう作れる仲間がいたらね、ちょっと割高でも頼みたいよっていうニーズがあったっていうのがすごい嬉しくて、あの実はね配信者の人からの問い合わせなんですよ。配信で自慢したいからちょっと俺のこういうの作りたいんだけどできないかなって、業者だと高いんだけどいくらぐらいでできんのって。うん、嬉しいよね。まあ一応制作期間その1ヶ月、3週間から1ヶ月ぐらいかかっちゃうんですよっていうことは言って、で配信で和道くんのブランドで買ったけどって言っていいのって、ネタにしていいのって言うと全然いいですよって言って、であとそれこそまあどの配信者さんとかまだ言えないんだけど、えそれってリスナーさんに売ることもできるとか、いろんな展開が来てるんで、うん、そうだからなんつうのその金映えモデルとか誰々配信者の誰々さんモデルって、配信者が自分で俺のところにオーダーして作って、でそれを私もグッズで欲しいって言われて、業者だとね制限があるっていうかね、俺実際そのなんでこうなったかっていう前の話になるんだけど、あの和道のリングを作ろうってやってたの、シルバーブランド和道を作ろうって言ってて諦めたんだよ。それなんでかっていうと100万近くかかるの。あの要はシルバーオリジナルで作れる業者ってあるんだけど、このワックスを削り出す原型だけで40万ぐらい取んの、このひな型を作るだけで、でプラス銀を何個使うかっていうロット数の問題があって、100個在庫抱えないといけないって100万円、だからそしたら1個4000円とかで原価でってなるけど、100個もいらねえよってあるじゃん、そんなさばけねえよみたいな、それで諦めたんだよ一回。でその時にその X さんっていう、そのいや
俺リスナーで実は長金氏で30年やってて、その全然協力できるからって言ってもらえたの。要はその要は業者側の抜き分がいらないと。要は俺と和道くんで、その俺金儲けたいんじゃなくて和道くんのことを支援したいと思ってたけど、そのこういう形で支援できれば嬉しいんだけどどうかなって言ってもらえて、そうそうそう、だからまさに、しかもリスナーさんと俺で一緒にブランド立ち上げるわけだから。でその人はもう配信大好きな人なの。それこそその実を言うと、その金梅さんとかも見てるし、もういろんなうなちゃんマンとかも見てるし、だからその仕事が金梅さんとか配信者が来るから、配信大好きな人だから、その人もね作りがいがあるじゃん。そうそうそう、そういうこと、そういうこと。初期投資がかかるからね、普通なかなか手が出せない。だけど俺の場合はほら、知り合いの配信、例えばドレさんモデルのイタリアンリングとかさ作れるから、ドレグッズとかにも協力できるわけじゃん。だから結構良かったなとか思ってるね。アイラモデルとかさ、うん、そういうなんか面白いところあるよね、うん。ドレさんもういらない、ごめんごめん、うん、割割 BB さん、あ、もしよかったら皆さん、ツイッターとふわっちと YouTube のチャンネル登録、あの、ふわっちのフォローとツイッターのフォローと YouTube の登録をお願いします。ぜひぜひ応援してください。え、何？え、ドレさんってそんなに嫌われてんの？ドレさんのこと嫌いな人、苦手な人、どれくらいいんの？手挙げて。なんか、ドレさん、ドレさん嫌いな人、なんで俺のところ来るんだろう。はい、あの、ドレさんのワード控えた方がいいの？PB さん嫌いなんだあ、そうなの、それは失礼しました。好きだよね、みーすけね、うん、嫌いじゃないけど、いらないって一番きついやつじゃん、うん一番きついやつじゃん。なんだろうね、アンチ増えたよね、ここ最近。全然まあいいか、別に嫌いじゃないんだけどね和道さんにも毎度そうなの、うん、うん、あ、チャンネル登録ありがとう、ありがとう。受注生産でね、プレミアはね、プレミアっていうか、まあ一応その、なんだろう、プレミアはつかないかな、別に普通に買って買えるから、俺から普通に買えるよあ、サメちゃんリスナー嫌いな人多いんだ、うん、チャンマンから、うん、いらっしゃい、うん、なるほどね。いやだけど、まあなんかこういろんなね、配信者のシルバーグッズとかを取り扱ったり、まあ普通のラインナップをやっていくけど、その中でもそのなんだろう、金梅さんモデルとかさ、何々さんモデルとかあったら面白いなっていうふうには思ってるよ、この和道っていうブランドの中で。あ、そうなんだ。知らなかった。全然知らなかった。なんかあったの？へえ。あ、まあシルバーにしたらね、そうだね。いるかいらないかだからね。まあ俺もそのシルバー職人として、何個か作品、2年に1個ぐらい、3年に1個ぐらいのペースで新作をつけていきたいなと思ってね。俺はそのなんだろう、ラインナップ増やそうとは思ってないね。そういう本気でこう2年間作り込んで、なんかこう新作発表みたいなノリで、それまでは同じ方を3年間ずっと売り続けたいって思ってる。でたまに時期が来たら、新作発表、今回リングですとかさ、そういう感じでやっていきたいね。一応ね、まあ配信グッズとしてあんまり考えてなくて、本格的にそのシルバーのブランドやろうと思ってて、ちゃんとね、物ができていって、ショップも構えたいと思ってるし、ちゃんとやっていきたいんだよね、これに関しては。せっかくノウハウのあるね、リスナーさんとやってるから。うん。
にはもうリスナーさんは好きな枠見ていいんだよ。自分が応援したい人にところを視聴してアイテム渡したりフォローしたり、うん、仕事忙しかったんだ最近、まあそういうもんよ。みんな自由でいいんだよ。自由にコメント書いていいんだよ。自由が一番楽しいよ。のんたんは、まあイラストが必要な時とかこう書いてくれてるけどね。原型でどういうデザインでって、こう絵が必要な時ってあるの。言葉で説明できない時にのんちゃんちょっと絵描いてみたいなお願いはしてる。ただ制作に関してがっつりっていう感じでもないかな。こう絵っていう形でね、土曜日は忙しいよね。やべえなー、今日5時間配信してるけど今日の収入1000円切ってるんだけど。じゃあ700円だ、延長料金だから。いやーマジで厳しいなー最近。5時間喋ってお前700円とか食えねえよー。なんなんだろう、超厳しい、超厳しいよ。お金に余裕のあるリスナーさんいたら助けて。大手配信者の方とねつながりを持てたのは本当に良かったね。配信続けてて、まあ長いからね、なんだかんだ5年間ぐらいやってるから、いろんな人に可愛がってもらってるから。あ、でもね、金梅さんにねリング作ってって依頼されたのはやっぱ影響力でかいからさ、それはすげえ嬉しかったな。ありがとう、バカありがとう。ブリーンありがとう。サンキュアメリカも行きてえな。わあ、ありがとう。ビビさん、花火ありがとう。ありがとう。ビビさん、ありがとう。ふわっちに映ってるから、配信者が。
ありがとう。助かります。ありがとう。お、仕事だったんだ。うん、いや、アメリカね、ほんと行きたいんだよね。あ、いやいや、マジで。うん、そうそう、ほんとかな、大丈夫かな。あんまり無理しないでね。筋肉がモリモリになってきたよ。ちょっとまだ脂肪がまた乗っかってきたけどね、しばらくトレーニングしてないからすぐ落ちる。なんかね、あのアメリカ人の動画見てると面白いんだけど、日本人のトレーナーはまずジャブが、いや任せろ任せる任せるよ、うん、任せるよ全然。そりゃそうだよ、自由だから、うん、いやよさん自由だから。なんかね、日本人シュッシュッって打つんですよみたいな YouTube が多いの。こうフッフッってやるんですねっていう感じなの、日本人って。でもね、アメリカ人の最近動画見てんだけど、シュッシュッバンバンとかボンボンって、なんかね、擬音がね、日本人と感覚が違うんだよね。ボンボンバン、なんかね、ちょっとね、面白いのよ、それが。パンチの説明が、そのパンチ打つ時の擬音がバンバンバンってあ、向こうではこういうノリなんだと思って。佐野さんかドレさんの悪口をお願いします。いや別に何もないけど、うん、悪口は別に言うつもりないよ、うん、悪口嫌いだもん。だしちゃんまんからブロックされてるから、もうちゃんまんの放送半年ぐらい見てない。あ、テニスもそうなの、アメリカ人って。なんでなんだろう。バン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 、なんかね、ちょっと言い方も違うんだよね、ボーンって。俺も悪口嫌い。あのね、悪口の嫌なところってさ、言われた方が嫌なわけですよ。で、気分悪いじゃん。だから悪口言い返すじゃん。回るんだよ。で、悪口聞くのも嫌だよ、リスナーさんも。みんなで楽しく見てるのに、なんで人の悪口聞かねえといけねえんだよってなるでしょ、うん、俺悪口言う人嫌いだよ。あ、だからさ、そうそう、ラッパーの人とかがさ、リスペクトが大事、ディスをするのはリスペクトとか言うけど、あれすげえわかるもん。だから最近の配信者って信頼関係もなければ、会ったこともないのに悪口言うでしょ。あのさ、横山みどりとかがよっさんの悪口言うのは何回もコラボしてネタとしてやってんのよ。リスペクトがお互いあるから成り立つのよ。冗談として成り立つわけじゃん。なんかね、大手の真似をしてただ悪口言ったら閲覧伸びると思ってるやつはもう本当に痛いやつだと思ってる、うん、初見さんいらっしゃい、おはようございます。そう、リスペクトがなくてこうディスる、リスペクトを本気でディスってさ、何が生まれんだよっていう。そう、だから有吉さんとかも絶対さ、その関係築いてからああいう毒舌キャラをやってるはずだしさ、そのギリギリをつくから面白いのに、ただ悪口言ってるのはね、ダメ。俺からすると面白くない、その意味がない。ストレス発散にね、リスナーさんが付き合うわけにいかないでしょ、配信者の。意味が分かんないよね。悪口反対。あ、フォローありがとう。フォローありがとうございます、嬉しいです。ニコ生で有名だった人でブログも芸能人を抑えて1位の人がふわっち、誰だろう、エミさん。ね、ブログ抑えて1位だった人、エミさんしか思い浮かばないかな。
エミさん誰？あ、エミさん来んの？うわー、超懐かしい、マジで。え、なん、それ、その情報どっから来た？いや、エミさんめちゃめちゃ面白いし、お世話になってて、もう2回ぐらい、そのだいぶ前だけど、2、3年前にコラボさせていただいて、だいぶお世話になったよ。わー、超楽しみだな。エミさん来るんだ。いや、盛り上がると思うよ。ファン多いから。ま、今、漫画家なんだよ。10万部くらい売ってる。あ、ありがとう、教えてくれて。知らなかった。あ、エミさんは稼ぐだろうな。元祖小好きだかんね。永井先生だ。もう先駆者だよ。リスナーさんから、こう、振り込んでもらう先駆者。あ、そうなんだ。それはすごいね。ビッグニュースだね。それはビッグニュースだわ。大物ですよ、大物。あ、もうやったの？マジで？マジか。え、いつぐらいにやったの？あ、本当だ、やってる。あー、テスト配信やったんだ。本当だ。閲覧どれくらいあった？まさきさん来るか、ついに。昨日か。いや、これはね、すごいことになると思うよ。わかんない、伸びないかもしんないしね。ブランクだいぶあるから。超大手だよ。大してなかったんだ。あ、まあまあ、でも実力ある人だからバーっていくでしょ、本気出したら。あのね、もう漫画家になってからだいぶ時間が経ってるからね。っていうか、なんだろうね、生主から漫画家になるさ、ぴょこたん先生とかさ、浅野光とかさ、えみさんとかさ、なんだろう、配信者が漫画家になるのはブームなの。なんか、登竜門的な感じだよね。配信を極めたら漫画を描くみたいな。あ、そっか、キャスでは復活してんのか、定期的に。俺、キャス見てなかったから分かんなかったわ。そっか、キャスはやってたのか。そうだよね。あの、のりゆきさんとコラボやってるって言ったもんな。そうだ、そうだ。たまにやってるって聞いたな。原作和道さん、作画のんちゃんの漫画読みたい。いや、それね、何回も持ちかけたんだけどね。のんちゃんはいやらしい。俺、原作書くから、のんちゃん漫画書いてって言ってんだけど、ツイッターでアップロードしようぜって言ってんだよ。のんちゃん、寝てる？寝てるか。それやりたいよね。原作ワード、作画のんちゃん。超やりたい。たいもんね。夢の印税生活。映画化決定。全米が泣いた。
少女漫画なんだけどね。恋愛、恋愛もの書くから、すぐ好きな人がコロコロ変わる。もう1話っていうか、もうページまたいだら好きな人が変わるっていう展開。そう、少女漫画の女の子ってなんであんなにコロコロ好きな人が変わるの。俺ナナ見てびっくりしたんだけど、ナナちゃんと読んだんだけど、ナナ、あの主人公のナナクソビッチすぎるでしょ。どう思うの？あれ女の子からすると素敵ってなんの？わかるってなんの？うん。あ、全然いいよ、全然いいよ。うん、全然いいよ。うん、もちろんもちろん。自分のペースでいいよ、いやよさん。うん。もちろんもちろん。うん、もうだってあれだもん、俺ランキング圏外だもん、150位以下だもん、うん、やっぱりだから無理だったんだよ、うん、もうふわっちから150人にも入ってないの。うん、もうだから死んだ人だから、ふわっちのリスナーさんからすると死んだ犬状態だから道端に転がってる死んだ犬状態ですよ僕は。うん、うん、ワド、ああそんなのいたねっていう感じでしょ。閲覧はまあ3桁あるけど、もう相手にしてないっていう、誰も、うん、死んだ犬ですよ、ワンワン。ねえ、なんか作品はどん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 いろんなジャンルで作っていきたいな。いろんなジャンルでトライしたい。まあやっぱ自由が一番だよな。リスナーさんも自由に発言できて、配信者も自由に発言できて、で、その応援したり面白いことやろうって頑張ったりする関係が俺は一番だと思うけどね。やっぱ配信の一番の、インターネットの一番の醍醐味は自由だと思ってて、自由の居心地がいいじゃん。自由に気楽に行こうぜ、気楽に。お手洗い行ってくる。よっこいしょ。明るくなってきたね。朝でございますね。お、今日も寒そうだな。みんな風邪ひかないように。今日も寒いですよ。ただいま。雪が残ってるな、まだ。雪っていうかもう氷だよ、東京。滑るから立ち悪いよ、つるんつるん。え、何、北海道とかで降り続けてるの？雪が氷にはならないのかな。降り続けるんだろうね、多分。どうしよう、今日ジム軽く行ってこようかな。汗流そうかな。
ジム何時からだろう。12時からか。まだ先だな。ね、俺思ったんだけどさ、最近さ、ヤニでさ、歯が黄ばんできたんだけどさ、激落ちくんでヤニ取れないかな。だからちょっと歯が黄色いんだよ、俺。タバコで。激落ちくんで歯磨いたらダメ？なんでダメなの？そう。壊れちゃう、歯が。激落ちくんで歯を磨きたいんだよね。キュッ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 って。ダメなの？何がダメなの？あ、絶対にやめましょうって書いてあるね。ダメらしいね、やっぱり。やっぱ歯磨きをちゃんとしてやるんだ。激落ちくんダメだって書いてある、絶対にやめてくださいって書いてある。歯科医から歯が壊れますって書いてある。おー、ダメらしいね、ダメなんだ。くそ。それ歯医者が仕事なくなるからとかじゃないの？違うのかな。エナメル質がぶっ壊れるって書いてある。歯用の激落ちくんってあるんだって、のんちゃん。それでもダメなのかな。あんま落ちない。歯磨きシート激落ちくんっていうのがあるんだって。これ超試したい。すげえ、激落ちくん歯磨き用がある。超やりたいんだけど、これダメかな。息すっきりクールミント。これ欲しい。何でもあるんだな、世の中。すごいな。芸人さんのメイプル超合金で人は歯は激落ちくんで磨いてるって書いてある。頑張ってないから閲覧増えません。いやー、なんか和道さん頑張ってるのに閲覧少ないの腹立つ。
もう閲覧も収入もぐちゃぐちゃですよ。リスワンだって10ヶ月連続撮ってたのにね、もう10月から撮ってないもんな、諦めちゃってるもんな。もう収入も閲覧もガッタガタですよ僕。もうなんか死んだ犬ですよ、死んだ犬。頑張ってるよ、違う違う違う、頑張ってないからってコメントが書いてあったの。頑張ってるよ、めちゃめちゃ頑張ってるじゃん。俺だってこの前あれだよ、新宿でマイナス1度の中うんこ5個拾いに行ったんだよ。そんなけなげな配信者います？うんこを拾うんだよ、配信の笑いのために。頑張ってるでしょ、めちゃめちゃ頑張ってるでしょ、知ってるでしょ。それはもう頑張ってますよ。ただ頑張りが裏目に出てるんですよ僕は。そう、リスナーが求めてなかったっていう、その頑張り。うんこ見たくなかったっていう、そう、頑張り方間違えてんの、うん、そうそう。でも嬉しいよ、そんな中でもね100人も見てくれてるから、うん、水増しツール使えばよかったのかな。水増しツール使う？水増しツールどっかないの？水増しツールってどういう感じで誰がやってくれるんだろうね。俺も水増しツール使ってくんねえかな誰か。まあしょうがないでしょ、身の丈に合ってる閲覧と身の丈に合ってる生活をするしかないんですよ。そう、ゆっくり努力していくしかないの、うん、ねえ。でもね、もうちょっと閲覧増えたら楽しくなるよね。閲覧300とかね、安定するようになったらもっと面白いんだろうなと思うけど。閲覧増えるといいな。億万長者、億万長者どころかもう生活費が賄えるか賄えかぐらいやばい。もう億万長者どころじゃないですね僕は。もう完全にオワコンですよ、もう認めますよジンマさん、オワコンです、うん、そう、ギリギリ排水のジンワド、バーンザブリッジビハインドユー、残念な感じだよ、残念な。まあ何があるか分かんねえ世界だからな、本当に。もう配信界はもう本当戦国時代みたいな感じでさ、もう誰が閲覧伸びるのか、誰がマンスリートップに行くのか本当に分からない。おい毒蔵名人いらっしゃい、おかえり。誰があれなのか全然分かんない。もう昔はちょっと読めたんだよ、あこの人マンスリー上の方行くだろうな、リスワン取るだろうな、収入上がるだろうなって分かったけど、もう今はもう分からん。もう誰がなんだかしっちゃかめっちゃか。うん、頑張るよ、ハートありがとう。そう、そのハートがね、あの俺の生活費に変わるから、ありがとう、サンキュー。うまい棒買えるね、うまい棒。検索ワード1位はことかの和道さん、おはようございます。やめてください、あのやめてください、検索ワード1位はことかじゃないです、やめてください。
あれはね、あれハッキングされたんだと思う。バグです、バグ。小村帰りって起きたことあります？小村帰りってなんだっけ？小村帰りは起きたことないかな。小村帰りってなんだ？小村帰り、小村帰りって何？わーお、ここ掘れワンワン、ありがとう。匿名さんありがとう。ここ掘れワンワン、ありがとう。すげえ。小村帰りってなんだっけ、なんだっけ、な、どんな必殺技？小村帰りってふくらはぎに起こる筋肉系、あ、そういうのはないね。つるのか。やったぜ、ありがとう。ここ掘れワンワン、かわいいワンちゃん、ありがとう。やったーっつってパチパチもありがとう。サンキュー。今までありがとうってタイトルの時、ワド今までお疲れ様って書いたら一発 NG だった。そりゃそうでしょ。そんなピュアミンは一発 NG でしょ。え、黒芝レアなの？黒芝、え、何これ種類あるの？黒芝レアなの？マジで。ん、何種類あんの？何種類あんの？黒芝レアらしいよ。ありがとうございます。ここ掘れワンワンは何個あるんだろう？何あるんだ？ここ掘れワンワン。書いてないね。何犬がいるのか書いてない。何種類あるのか書いてない。え、ここ掘れワンワンは、ふわっちポイント1000円のボーナスが入る？え？ここ掘れワンワン 10%。 え、これレアってことは、やった！収入多いやつだ！あ、ほんとだ！やった！これ、プレミアだわ。この黒芝が出ると、収入 10% ポイント入るんだ。すげえすげえすげえ。あ、違うわ。近かった。ふわっち小判っていうのが出るとなんだ。うん、黒芝レアだって。ただその小判が出てくることがあるんだって。そのここ掘れワンワンを投げた時に運営さんから小判ゲットって出るんだって。そうすると1000円もらえるんだって。すげえな。で、黒芝は 20% の確率だって。 20% の確率でボーナスが入る。あー、なるほど。黒芝を引いたけれども小判は出なかったから外れなんだ。黒芝は激アツ演出だけど小判が出てこないんだって。えげつないの。なんかパチンコ屋さんみたいになってるな、ふわっちのアイテムが。えぐくない？要はこれ激アツ演出なんだけど小判を外したみたいなことなんでしょ。えぐいな、ふわっち。どんどんえぐくなってくな。うん、嘘、出た。あ、わかんなかった。だからアイテム投げられたんだと思った俺。出たっけ。嘘。出てたんだ。いや、把握してなかった、ごめん。出たらしいよ俺一回。ださ、新しいアイテムがさ導入された時にさ、いきなり激アツ演出とか出てもわかんないもんだって。忘れてた。そうだ。スパーリング、
パーリング、なんか俺ちょっと考えてるんだけど、捨て頃2ヶ月前3ヶ月前にスパーリングの企画やろうかなと思ってんだよね。100回スパーリング企画、そう、さすがに1日で100回スパーリングしたらぶっ壊れるから、その1日10回までとかで、そう、マススパー、やっぱ壊さないけどリスナーさん参加型でスパーリング100回やるっていう企画やりたいなとか思ってて。いってらっしゃい、みすけ、頑張ってね。いってら、うん、寒いから風邪ひかないようにね。100人組手じゃないけど、人だとさ、人数的に難しいから、リスナーさん配信者でこう100回組手みたいな感じで、もちろんその怪我しないようにマスで、それでもきついじゃん。10日間ぐらいに分けてキャンペーン貼ってやろうかなとか思って、その女性でもできるみたいな、うん、それは考えてますね。わあ、すごい、ここ、お、黒じゃん、黒じゃん、黒じゃん。黒芝ありがとう、みーすけ。ありがとう。ここ掘れワンワン。すごくね、黒ダブルだよ。黒芝ダブルだよ。小判出ろ。小判出ろ。出ないんか。小判。小判来い。来なかった。確率 20% のはずなんだけどね。小判来い。これ何？その、もう来ないってことは来ないのかな。ありがとう、みーすけ。ありがとうね、いつも。ありがとうございます。そう、100人組手みたいな感じで、こう、やったら面白いかなとかもいろいろ考えてんだよね。あとあれか、ヒカルくんも出場するから、ヒカルくんもあれか、ジム行くのか、そろそろ。ヒカルくんもね、近々通えますよって言ってたから。ヒカルくんともスパーリングやりたいな、ちょっと。ヒカルくん強えかんな。そうだ、 Wi-Fi の契約もしないといけないんだ、忘れてた。すっかり忘れておったわ。そうだ、私 Wi-Fi の契約をしなければいけないんだ。Wi-Fi がないから外配信ができないんだ。忘れてたぜ。WiMAX の使用制限ないのまだあんの？ WiMAX どうなんだろう、あるのかな。
ちょっとね、調べてないからわかんないんですよね、その辺が。あ、多分ね、その、ワイマックスかどうかはわかんないんだけど、まだその、無制限契約3000円前後のやつはまだあるはずなんだよね。何個か。多分あると思うよ。まさかプララが潰れると思わなかったかな。結構びっくりするよね。潰れるの？みたいな。ビビったぜ。光のフレッツとビッグローブ提携した。あ、そうなんだ。制限があって2日でリセットか。それだとね、ちょっとね、配信はね、すぐダメになっちゃうんですよ。だから電波が多少弱くても、制限がかからないやつじゃないとダメなんだよね。あのね、みんなが思ってるよりもフルで使うから、その映像をずっとアップロードダウンロードし続けてる状態で10時間ぐらい俺らやるじゃん。だからね、どうしてもね、制限あるのはすぐ引っかかっちゃうんだよね。とんでもない通信量かかるから。アホみたいに使ってるかな。電話来る？ わかった。ありがとう。大体ね、ドルさんが電話かけてくるタイミングって俺分かってんの。配信終わりで5分後ぐらいで格闘技の話をしてるときに、大体ドルさんは電話かけてくるのね。あ、俺の出番だ、みたいな感じで。あ、そろそろ出番っすね、みたいな感じで、格闘技の話をしてると、電話かけてくるから、ちょっとグローブの話に戻ろうかさ。ベノムのグローブつけてたらね、ドルさんが電話かけてきやすいから。かけてきそうな気はする。俺グローブもらったの？みたいな。よく付き合えるねって。何？そんなに嫌いなの？ 本気の嫌いじゃん、BB さん。あ、えい、ブドウ糖先輩いらっしゃい。あ、いっすよ、おはよう。そんなに嫌いなんだ、みんな。みんなではないけど。なんか結構もうアレルギー的に嫌いな人いるからね。早く使いて。なるほどね。え、もうチケット手に入ったんだっけ？あ、そうだ、の、ね、のんちゃん。寝てる？寝てるか。チケット手に入った？みんな。もう抽選で当たった人は手に入ってるはずだもんな。送られてきてんのかな？半年後ね、会場で。あ、チケット来た？じゃあ確定だ。OK、会場で会おう。第2回戦、ワド、ボクシングルール。バーン。直樹兄さんをぶっ飛ばそう。どうしよう、直樹兄さん絡みがないからぶっ飛ばせるけどさ、めっちゃいい人だったら後味悪いよね。なんか楽屋とかで試合終わった後話したら、めっちゃいい人じゃんこの人とかだったら嫌だよね。 うわ、めっちゃいい人だわーみたいな。いや、体ね、今ちょっとリバウンド気味。もうね、空量3倍ぐらいになってんすよ。めちゃめちゃ食ってるんで、太ってるよ。ただね、
なんつうんだろう、体重も重たくなってて、顔とかがこう締まってきたから、なんか痩せたように見えるんだよね。だから痩せた痩せたって言われるんだけど、実は体重どんどん重くなってる。多分ね、減量っていうか、ちゃんと絞り込みもやろうと思ってて、絞ったらもっと痩せると思うよ。しまった。すごいしまった。あと、腕が太くなったのかな？ちょっと、筋肉がこの辺とかもがっしりついてきたかな。腕はそんな太くなってないか。筋トレをしてるわけじゃないから。インナーマッスルがついたんだと思うね。確かにね、息も上がらなくなってきたし、練習しても。長時間できるようになってきたね。前はもうトレーニングやったらバッテバテだったけど、もう歩けなくなってたの、次の日。痛い痛い痛い、のんちゃん痛い痛い痛い、起こして起こして、みたいな感じだったけど、今はね、もう全然、あ、ちょっと体痛いわ、とか肩痛いわ、ぐらい。拳が痛いとか。だから練習に耐えられる体になってきた。早くみんなの前でかっこつけさせてくれよ。早く試合やりてえな。早くやりたい。勝ったらどんな感じなんだろうな。なんかね、もうね、みんなが言うのはもう気持ちよさはセックスなんかじゃ比じゃないよっていうね。もう世界で一番気持ちいいっていうよ。勝った時に、すごいんだって、もうアドレナリンが出まくってるから、すごいんだって。負けたね、負けもすごいぜっていうのは俺も言いたいけどね。 負けたら半端じゃなくすごく悲しいぜ。もう、あんな思い二度としたくねえわ。なんかもう全否定されたようなね、悲しい気持ちになるの。 もう考えるのもやだわ、みたいな。いや、歓声はすごいのは聞いてるじゃん。てる人の歓声を聞いたから。てる人の。あれは俺の歓声じゃないから。てる頑張ったねっていう歓声だから。和同コールやってよ、和同コール。和同、和同って。やってよ、みんなで。和同コール。見てて面白い？ 和同コールしてよ、みんなで。会場で。いや、歓声ドカーンともらいてえな。多分今までの練習とかの恨みじゃなくて辛さとかが全部吹っ飛ぶんだろうね。全部吹っ飛んで、うわーってなるんだろうね。一人でもやって大丈夫。彼女もいるから。彼女もひな壇席だから一緒にやってくれるよ。のんちゃんも叫ぶから。ダブルノンで応援して、ダブルノンで。いけーって、のんちゃん叫んでたもん、前回も。会場でグッズはね、今回、ステッカー3枚と、ピンバッジを何種類か持っていくのと、どうしようかな、タオルか T シャツかで悩んでるんだけど、タオルと T シャツどっちがいいかなと思ってて。ステッカー3枚とピンバッジは確定。ピンバッジは確定。グッズ売りますよ。
おい、解放おはよう。だタオルにしようかね、ちょっと何にしようか。タオルがいいかな、捨て頃。何がいいと思う？勝った人もマイクパフォーマンスね、勝った人もマイクパフォーマンスなかったもんね、前回。今回マイクパフォーマンス欲しいよね。それでは和道選手勝利者インタビューです。和道さん勝ちましたね、ありがとう。僕が勝ったのは半年間応援してくれたリスナーさんのおかげです。タオルがいい。うん、まあ、タオルと T シャツ両方作る予算は正直ないから、まあタオルはいいんじゃないの。なんかこう、なんかこうイベントっぽいよね、タオルってね。まあ、T シャツもありだと思うけど、 T シャツは着替えたりしないといけないからね。どっちがいいんだろう。グローブいいでしょう。しかもね、解放ここに和道って彫ってあんの、すげえ粋なサプライズでしょ。でこっち側はローマ字の和道なの。こっち側ローマ字の和道で、こっち側漢字の和道。これ超粋なサプライズだと思わない？しかもちゃんと白とさ、赤と黒でさ、その揃えてくれてるんだよね。超嬉しい。うん、すごいよね。これリスナーさんからね、そのグローブ買えるかって、買えなかったら買ってあげるよって言って。素敵だよね。名前まで刺繍でさ、こんなねかっこよくしてくれると思わなかったからさ、超テンション上がったんだけど。刺繍だぜ刺繍。ビリーさんおはよう。うん、もうこのグローブもう一生使えるって。10年持っても大丈夫、10年は持つよってドルさんが保証してくれたよ。このメーカーいいよって。おはよう。勝った人の勝利者インタビューは絶対ね、勝った方の特権だからさ、聞きたいよね。いやもう超嬉しいよ。早く早くもうサンドバッグ叩きたい、ミットも打ちたい。これでなんかこうどんな手応えなんだろうっていう。かっこいいでしょ。コブラだよ、コブラ、ベヌムっていうメーカー。うん、ベヌム、ダーン、ラッ。カラオケ行きたいなぁと。最近カラオケ全然行ってないから、カラオケ枠やりたい。地獄のカラオケ枠。じゃあそろそろ放送終わりにして、俺 YouTube の動画編集とかもろもろやろうかな。ちょっとね、あの生活保護の動画とかね、いろいろね、テコ入れしないといけない、ちょっと作業をしないといけないのがあるから、
生放送でも誰かの枠でも聞きながらちょっと作業するわ。また作業落ち着いたら生放送するよ。みんなありがとね。130人も見てくれて。ちょっと動画編集やります。じゃあ皆さんお疲れ様です。ありがとうございました。お疲れ様。いや、あの、のんちゃん、あの、ワド2は、あの、来たとき、かわいい。あの、ごめんごめん。あの、ワド2って、あの、枠取りお疲れ様ですの意味だから、あの、あの、来たときの挨拶なんだ。多分ね、ワド2の意味わかんないから、終わるときもワド2なんだって。ちょっとかわいかったね。お疲れー、お疲れ様でーす。お前コメント欄荒らすなよ。バカとかハゲとか書くなよ。なんでお前動画の内容も見ねえでお前バッドボタン押してんだよもう。